どこの？これがクッキークリーム。クッキークリームにする？バニラ。いちご。じゃあ今度いちごかバニラにする。じゃあバニラ2個ある。バニラにして。いいよ、ちょっとあげる。ありがとう。ちょっとあげよう。クッキーが美味しい。なんかチョコみたいな味する。そうそう、チョコみたいな味する。本当にチョコ？ここはクッキーかな。あ、くれる。